ちょっとここから2階に飛び移るテク技使うわ。いきます。はい、こういうことなんすよ、こういうことなんすよね、こういうことなんすよね。あ、テクイテクイ気持ちいい。やっぱああいうテクイ技が刺さった時のコールオブデューティー最高だな。僕はこのスーパージャンプを築地マグロダイブ、そう名付けたよ。ということで画面の前の皆さん、こんにちは、こてつなです。皆さんキャラコン頑張ってますか？まあ、ちょうど1週間前くらいですかね、僕がまあキャラコン紹介動画ということで、まあ、ここからねあっちにこう直接行けますよみたいな、まあ、海外の競技シーンとかをやってる方たちを中心にまあいろいろなね、ここからここ実は登れますよ、ジャンプで行けますよみたいなキャラコンだったりポジションの紹介っていうのをね、まあ動画として上げたと思うんですけれども、まあ今回はまた新しいキャラコン、しかもまあ割ととんでもないキャラコンが見つかったということで、皆さんにご共有できたらなというふうに思います。でまあぶっちゃけね、このキャラコンに関してはなんかその意図されてるものなのかどうかがわからないので、あのもちろん修正される可能性大いにあると思います。ただだからといって今すぐ修正しなきゃならないほどめちゃめちゃに強いか、こう汎用性があって全員必須キャラみたいなキャラコンかと言われるとそうでもないというか、まあ、実際にこう有効な場面っていうのは結構限られてるのかなという気はします。ただまあ本当に有効に使えた場合はまあ相当かっこいいし、バイバイになるのかなっていう、かなり活かしたキャラコンにはなってるので、まあ修正される可能性もねあると思うんですけれども、とりあえずはまだしばらくは修正されないと思うので、よかったら皆さんも使ってみてください。まあということで今回おなじみのアルバグラフォートレスということで、まあ以前の動画というかまあ冒頭にも貼ってあると思うんですけれども、まあここからねあちらの方にジャンプで乗り飛び乗ることができますよと、飛び移ることができますよということを紹介したと思うんですけども、今回は別のキャラコンでよりスムーズにここからあちらのね窓だったり、なんならこっちにも行けちゃうよというキャラコンになっております。でまあこのキャラコン自体はね、あの実はもう 2,3 日前から海外の方が発見していたっぽくて、で僕自身がねあの動画冒頭に貼ったクリップをね、まあツイッターでツイートしたところ、まあ僕のフォロワーの方がね、じゃあ次はこちらにチャレンジですねみたいな感じで、あのリプライを送ってくださって、いやいやリアリティのある挙動とか大嘘やんけとかね思っていたら、まあちょうどね、まあ、CDL インテルというね、まあ海外の競技シーンの情報のね、まあツイッターアカウント、まあ公式マークもついているようなアカウントもまあ取り上げ始めて、で海外のね有名なプロプレイヤーなんかもまああっという間に練習して習得しているみたいな感じのちょっと状態になっていて、まあほんと今後ねこれが予期されたものなのか予期されていないキャラコンなのかわからないので、運営がどういう判断を下すかわからないんですけれども、まあゲーム性を破壊するってことでは僕はないかなというふうには思うので、まあよかったら皆さんもね楽しんで使ってみてくださいということで、まあやり方ですね、あのすげえ簡単です、正直言って。まあ簡単ではないか、ただやること自体は簡単ですね。まあこういう縁ですね、まあ窓枠とかでもいいんですけど、こういう縁のところに向かってまあこのはい、ドルフィンダイブをするんですよね。でドルフィンダイブをしてこういう縁のところに着地した瞬間にジャンプを押すっていう、ほんとそれだけです。あの入力コマンドとしてはマジでそれだけで、なんでよいしょ、まあ例えばここからねあのトラックに向かってジャンプしようとすると、はい、よいしょ、まあ、こんな感じでギリギリ掴んで届くかなみたいな感じの距離感じゃないですか、こっからここって。だけどまあそのドルフィンダイブをやらせていただくと、よっしゃと、まあ、こんな感じでジャンプの距離がシンプルに伸びるんですよね。でこれを使うことによって、まあ、以前紹介したあそこの窓に渡る方法っていうのをよりこうスムーズに簡略化させるという今回はテクニックになっております。一応こういう縁があればどこでもねできるキャラコンにはなってるようなので、まあ一応動画の冒頭にもね、あの他の場面というか他の場所で使ってるクリップなんかも貼ってあると思いますけれども、まあ、実用性がどこまであるかっていうところは、まあ、本当これからの、まあ、海外のプレイヤーを中心とした研究次第になるのかなという気がします。まあ、とりあえず実際にやってみましょうか。個人的な自動タクティカルダッシュの設定の方が、まあ、やりやすいのかなという気はします。じゃあまずはあちらの窓に向かってねやっていきたいと思います。いきます。ダイブして
じゃーん！まあこんな感じでね、そこそこタイミング難しいです。多分狙って一発でやれるようになるのって結構練習必要なんじゃないかなと思いますけども。まあ基本的には今の感じで、縁に向かってダイビング、そして着地の瞬間にジャンプって感じですね。あ、そうだ、で、大事なことを忘れていたんですけど、普通のダッシュじゃダメです。タクティカルダッシュダイビングです。まあナイフで言うと、この、画面からナイフが消えてる状態ですね。この後のこの、ナイフと手が、よいしょ、よいしょっていう手が見えている状態の普通のダッシュじゃ、ちょっと勢いが足りないので、まあ、休んで、この、タクティカルダッシュ。手が映っていない状態のダッシュでのダイブじゃないと、勢いつかないので。なので、まあ、自動タクティカルダッシュがおすすめよっていう感じにはなるんですかね。もう一回行きまーす。はいはいはいこんな感じでいけますよと。まあ、以前紹介したジャンプと違って、ここに一回登って用意ドンみたいな感じじゃなくて、スムーズに、まあ、ダイブでそのまま来ることができるので、まあ、使えて、これがみんな普通に使えるようになったら相当、ま、いろいろな意味でこの2階の守りやすさみたいな部分は変わってくるのかなという気はしますよね。じゃあ次はこっからあちらのまで行きますよ。こっからダイブしてジャーンプ！今やっぱ普通に一発決めで成功するの難しいんだよな。よいしょ！オッケー！いけました！どんどんどん、オブダブダブダブ。こんな感じで、ダイブで、まあ、直接来ることができますよと。で、まあ、今回この技が開発されたことによって、なんとこちら側からあちらに行くこともできます。で、これは完全にね、僕は自動タクティカルダッシュがあった方がいいと思います。まあ、あちらに直接行けるっていうことなんで、これもね、結構、まあ、この窓の縁に、を使って先ほどと同じ要領で行くんですけど、まあ、ちょっと難易度が必要な分、これもね、よいしょ！あ、惜しい！これも、一発でできるようになったら相当強いんで、まあ、ぶっちゃけ、あ、はまった。まあ、ぶっちゃけこれに関してはスムーズに使えるようになったらマジでめちゃめちゃ強いなって思いますね。うっ、よっしゃ、いけたー、オッケーということで、まあ、これに関しては一発で決めれるようになったら相当テクいし相当強いけど、さすがに難しいかな。ただま、ほんとノータイムでね、あそこからここの2回取りに来れるわけだから、普通だったらね、降りて、まあ、ここから、よいしょ、よいしょ、みたいな感じで、ここにいられたらさ、目あったりするじゃん、普通に。でも、そこをあそこからダイブでブーンって来るんだからさ、まあ、ここにいる敵とかね、こっち見てたら気づかないと思うし、まあ、本当にスムーズに問題なく使えるようになったら割と恐ろしいキャラコンだなというふうに思いますね。で、まあ、ここからあちら側にもね、当然飛ぶことができて、よいしょ、よいしょ、まあ、こんな感じでね、あそこにいる敵に対して飛び出すこともできるよと。まあ、これが強いかと言われたら何とも言えないところであるし、別にね、2階で普通に待って、覗いておけばいいというか、エイム置いておけば普通に安定して戦える場所ではあるので、まあ、これは見せっぷかなって正直思いますけどね。あとはま、海外の方が紹介していたところで言うと、ここですね。まあ、ここに対して普通に武器を持ってる状態で、こうやって飛び出す、みたいな。一応ね、この空中にいるとき姿勢が戻ってるんで、普通に、こんな感じで発砲できるんですよね、空中で。なんで、まあ、飛び出し撃ちとしての能力としては、まあ、こんな感じで普通に高いんですよね。なんで、まあ、ああいう飛び込めるところがあれば局所的には有効活用できるかなという、やり方、打ち方にはなってます。ということで最後までご視聴いただきありがとうございました。まあなんかいろいろみんなも探してみてください。使える場所に関しては。結構海外の方も、まあここで使うとマジ強いみたいなところは多分見つけられてないみたいなんで、まあ正直言ってほんとこれからの運用のされ方次第で、まあこのキャラコンがなくなるかどうかみたいなところも決まってくるのかなという気はします。まあ今のところは僕個人的にはなくならなくても、こう面白い要素というか、こう使えるんだったらおしゃれなキャラコンという意味では残っていてほしいかなという個人的な感想でございました。よかったら皆さんもね、練習して使えるようになってみてください。ということでまた次回の動画でお会いいたしましょう。こてつなーでした。お疲れ様です。おーつーぱーん。